減点項目。踏切内変速。今回は MT に関する減点だ。踏切での減点だが、そもそも通ることが少ないから。結構レアな項目だ。簡単に言うと、踏切内でギアを変えると、減点となる。場内、マイナス5点。路上、マイナス5点。理由はエンストのリスクが上がるからだな。スムーズに MT を扱えるようになってきたのは、とても良いことだが、できれば車体が完全に踏切を越えて、ギアを変えることをお勧めするぞ。少なくとも車体が半分超えるまでは我慢だ。